くしゃみとか普通ハクションって感じじゃないですか。でもなんか女の子ね、あれ何なんだろうと思う。男の人とかがそれくしゃみみたいな、可愛いみたいな。でもくしゃみはちょっと可愛いかもわかんないですね。あれも計算なんですか？いや、そう、多分お家で相当練習してると思うんですよ。練習してんだ。無理あれはできないですよ。みんなやろうと思えばあれぐらいでできんの？できますできます。ちょっとやってみ。